神田魂ここにあり。スプーンは FM2 を熟成させてエントリー。ゴー！区間タイムはあと1個で18秒台。ホンダがワンツーに入ったぞ。しっとりしてるねこの車。これは立派だぞ。ホエール VTEC、 これぞホンダサウンド。どっか飛んでっちゃうよこれ。怖え。オリダーもアクセル回路マックス。エンジンギアは最高にいいよ。ノブもふみふみふみっぱ。接地感すごい。ベリーレーシーだね。でもね、トルクアンダーもないしね、これは固めだっていうこと以外は楽しいね。対するスプーン FM2 はオリダーが担当。 FD2 で蓄積されたデータをもとにエンジンからサスペンションブレーキまで定番メニューで仕上げられた FM2 の走りはどうか。オリダーも久々の鈴鹿で腕の見せ所、気合が入る。1コーナーへ侵入。あー危ない。リプレイは土屋ユーロ R から。よし1個ちょっと出たぞ。あー危ねえ危ねえ、こいつやろう。この車速くねえか、なんかなんだか速いの。両者スタートからずっとサイドバイサイド。よしよしよし。ここは一旦オリラーが引く。ユーロ R はすんごい四輪ドリフト。おビビってやがる。複合でオリラーが X 攻撃。これは失敗。抜けそうで抜けないのが袖ヶ浦の複合セクション。オリダーに秘策はあるのか。加速では馬力に勝るスプーンユーロ R が有利。前走っちゃってた。栃木研究所さんすいません。セミスルに勝っちゃうぞ。 S タイヤに近い構造の純正ポテンザを履く FD2 に対し、スプーンは RE11 を装着。
ダレーシング直系タイプ R の名において負けられないオリダーも必死に食らいつく。だがジャジャ馬のコツを掴んできたドリドリはインに飛び込むチャンスを与えない。これは勝てるぞ。バトルはファイナルラップ。すごいオーバーステアだもんね。結局その差は縮まらず。バトルはスプーンユーロ R が狙い通りタイプ R に勝利。